さて、じゃあ次、これはね、昔はどのため六花さんも組んでな来たべから、はじのき万様、万さと言いましたよさってきたんだ。もうは、イワシだらけで金色に光ったの。で、そのイワシを餌にする組んずらずのが、もう江戸時代、明治、大正、昭和の初めまで組んずらよく来た。1800何年だかの江戸時代には、岩手県の種伊豆から白浜あたりまで118頭一日で上がって、まあ、シャチだのなんだの、ポワレで焦って上がったと思うんだけど、まあ、それくらいクジラが来てた。確か初の日の漁師はクジラの姿が見えるとその場合イワシがあるということで大漁の神様恵比寿様とクジラのことが神様と祀っている。いや今でも初サメの恵比寿浜とか西宮神社というちゃっこいお社があるのそこへ行けばですクジラの形をしたご神体岩がちゃんとお社の前にある。これは最近ね、都市考えて散歩してると思う。必ずそこへ行ってお参りしてるんです。さあ、このクジラと目の見えで坊様の話。クジラと坊様の話だ。昔々サメの村さ、真中の見えで坊様をいらしたんだ。いや、この坊様へ三味線の歌っぱすぎで、朝のお勤めが終われば本堂で一生懸命三味線の歌っぱの稽古しやんすね。でんでこでんでこでんでこではあサメの港はよいところ一度はおいでよ鹿児島さっきのめんごいガイドと同じだ下手くそで聞かれたもんでねえんだ。下の子でお寺の芸群の方々が昔で使うかなお寺の周囲芸群の方々がお嬢様坊様の三味線の歌をやめさせてくださるやんしじゃあがんばむすをごすしおらなゆっくり昼でもしておられやんしお願いいたしやす。したとこでお嬢様ちょっとこう意外よ一生懸命三味線と歌子の稽古するはインド芸ルの方々迷惑だって弾いてら迷惑のかからないところで稽古しなさい。お嬢様どうかよわんすね。あ浜田がさんの迷惑かかないのしたことでしかだね。まあなくのめいね坊様ついくつぎながら三味線抱えて浜さ降りていった。ちょうど海さ次入れた平たい岩があってそこでちょこんと眠ってここだまださんの迷惑がかかんねえな。さあ岩の上であてんでこてんでこてんでこてんはーっと一生懸命稽古始めた。それを海の中で見ていたがクジラだ。面白い男立てるものあるもんだな。初めてだなと思ってずーっとその子様が水を出したともクジラの腹の虫がグンとなった。腹減ったな。何か食うものはないかと当たるほどの根は出したのとも何もない。あのおどっこ出してるなうまそうったな。クジラそう思ったためなす。ビャーンと飛び上がってパカーンその坊様は食ってしまったんだ。さあたり、血の球も同じなんで、坊様そのままさーっとクジラの腹の流せた。ところが坊様さっきさも引いたとに学びが見えて、一式稽古してるもんだから、自分がクジラに借りたのを何もらずに、そのまんまクジラの胃の中に、でんでこでんでこでんでこで、はーってやったもんだからクジラどんでした。いやそれだけではいいね。さっきたも下手くそだね。あの三角の尖ったバチでバーンバーンってやるたんびにその尖った先がクジラの胃の壁のあっちゃくってやつだ。チカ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 いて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 クジラとうとう下げるも一個あげた。その下げるも一個がこの下手くそな三味線とちょうど合いやすででんでかでんでかでんでかではあ俺はこったらおどっこ出すの来たことはねでんでこでんでこでんでこではあ俺はこったらいでも来たことはねでんでこでんでこでクジラどうにもなんなくなってさきたの岩のどこさいて入って大きさ逃げていってしまいやした。それ
何事もなかったように今の上さちょこんと眠ってはあサメのみんなとはよいところよし次稽古しておらんしたずくずらとぼさまの話はこれでだった青森県には面白い名前の地名があるんです。まあ地名もいろいろそこでの事件もあるんだけど20年ぐらい前でしたがむつ市で錦蛇水のが出たって大騒ぎになった。覚えてる？みんなで一生懸命探したんだもで掘ってきたのが一匹だったと思います。わかるかなちょっと難しかったかいや、俺はキャンプ好きだった。まだ育ちしてくるよーとキャンプして歩いた北海道の青森県の津軽の方まで行った。ただ、たまに冬にキャンプする時もあんで面白いのがあった。冬に泊まっても夏泊まれるのがあって分かったよそれからこの前青木道六銀行にいる人はごめんなさい青木に勤めてる井戸が嫁子もらった新婚ほやほやでところが天神の命令が来たんだ。新婚ほやほやで津軽さえ住んだんだ。おいなんだ今どこだ住んでるのや今別よし津軽側の契約、南部弁には本一個ずつ鉄人コンクルートの、意外鉄人コンクルートの3階建てのでたらだ家建てなんだ。で、初の日先で自慢するんだ。いやいいなって鉄人コンクルートだば、受信が来ても何も置かなくね。してよ、今どこさ金なのよって。地図でね。よし、なんとか。あんまり話し広げればあれだけどもこれ世界と広げればこれまだ面白いもんです。納豆が好きな国民はネパールなんぼ釣りの上手な人が釣りしても釣れるのはタイ一匹これ分かるな台湾タイでないのそれからほれね、日本人が言っても誰でもそこの国が何という国だか分かる国簡単なんだ。カナダあのような昼間行ってもいつも暗い国はヨルダン青森県にもこれと同じなんで昼間行ってもいつも暗いし暗いしの人いなかったのだめまだ今すぐ長出してたからはいでこれ6カ所の人で申し訳ねえなある東京の人が来て6カ所と来たんだ。あの5カ所どこであの5カ所どこで一生懸命心当たり探したってバーガー6カ所ず1カ所の村だ。いや下にあの5カ所どこよいや6カ所ず1カ何歩しゃべっても通じないで東京で地図になることとね納得したという話もあります。さあそしたら、まだ、昔話水戸津これ津軽そばのようには作るカッパのことだ水戸津今昔はねここがもうおぶち沼だの高尾沼だのちゃんとあるのも昔は初の日の沼いっぺやったで全部水戸津住んでる今は全部見たげられでどこもなくなっちゃっただから初の日は水戸津はいなくなってしまったこれは水戸津はいなくの話だ昔八太郎沼と沼っこありましたそこさ水戸津が住んでいたある時八太郎村の超絶化け物がゲーグルバー歩いてなきゃ沼の中から「おいちょうどちょうど声が聞こえてきたちょうどなんだかでなって足止めなきゃビャーンと飛
れを勘太郎包みの面倒さと抜けるけろ頼め。いや面倒様何もしゃべるまくなく面倒いなくなってしまったんだ。手がねこれちょんじゃずいよりなかった。なんて書いてるんだべこれやってけんど歩いてなきゃ向こうから庄屋様来た。おいちょんずどやした。いやカクカクしかんずかでこの手紙ご頼まれやんした。どれどれこの揚げ物のケツがうまそうだすけなけあがるなちょんずなこの手紙持っていけば勘太郎包みの身の図に借りてしまう。よしわかり直して。この揚げ物は親孝行でよく稼ぐ揚げ物で何か宝物を一つ着てやれ。さあ書き直した手紙持って勘太郎包みさん言った。めんどくさまめんどくさま八太郎のめんどくさまから手紙こたのまれてきやんした。だから勘太郎包みのめんどくさがピャーンと出張ってきておおそうかそうかまあ大した揚げ物だ。してどったらな宝物欲すんだ。書いてあるとりいつだいあればよかんすって言ったきゃ分かったちょっと待ってろブクブクブクよーしほらこれ持ってきてビャーッと投げによこしたのは石臼だ。おいもうでこったらのもう入らなくなったじゃもう八太郎の村まですげえ一生懸命その石臼を持って帰った。まあ試しに石臼だすけ回してみた。筋間から米はジャラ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 おいなんだこの石さガラガラジャラジャラジャラじゃあ米の出てくること回しますると米が出てくるんだすけなす。この石臼のおかげでこの長者はずの日伊豆番の大金持ちになったんだ。ただなす長者一人者だった。何するとこの長者大金持ちだからもう嫁になりたい嫁になり一匹さんともまあちょでずまんめんごいメラシコは嫁にした。たとえつらめこがったともここよくたがりよくたがりだったんだ。その嫁様あそこの筋までをもっと大きくすればもっと米ジャラジャラジャラで張ってきてもっと金持ちになれるそう思ったんだべな。裏の小屋から飲めと金ずつ持ってきてもっとは穴こきられガーガーガー力やってただいだ。これには石臼も巻いた。痛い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 石臼は自分でゴロー目にも止まらぬ速さで回り始めた。あんまり早く回りすぎたとこでその石臼はそのままヒャーッと空さ上がって盗の彼方で飛んでいってしまいました。秋田の国さ飛んでいったね。よしさすけこれ今でも秋田の国では辻の中でその石臼が回ってるもんだから米の取れるほど取れるわ。反対に初めてやからその石臼なくなったもんだから米は取りなくなったしよくたがりせば先によくたがりまさもと同じだ。よくたがりせば何もいいことはねえし身どつの宝物の話はこれでどっとはったい。それから南北弁の小話これ最後どうなさいマサヤが作ったものです。わかるかな。歯がいたど減れば孫は減る。おらいかねあわかんないが歯がいるのは物事が順調に進む。だから宿題やってる孫を見てばさまかじさまが歯がいたどそれに対して孫はお墓僕行かない歯がいたの減れば孫は減る。おらいかねこのおらいをぬぐぐして切るのは便座だきこれはよし
じゃどうしてもわからな単価だ。後ろからだださ飛びつぎじっくらひんち。あの焼きだよやとございたべ。わかるかな。弁当はいるの返事で蚊がむぐれ。今日も明日もコンビニまんま。まあね、そういう人いるんじゃないでしょうか。でだけもよるおなごよよく寝たらなんだきゃなんだきゃおらへのかがだ。わかるかな。やっぱりね、女の人がもよるきれいにお化粧して着飾れば自分の奥さんと気がつかない。でだけもよるおなごよよく寝たらなんだきゃなんだきゃおらへのかがだ。これは僕の実感。いやいや、今ので次のだよ。こよおがすかっちゃのとっちゃへちょはいだ。気づいてみたきゃだもいねえ。おいよしよし。わらが時は実際ね、うちのかみさんと2人だけになってしまいましたから、でもういっぱい分でねえかな。こよおがすかっちゃととっちゃへちょはいだ。気づいてみたきゃだもいねえ。じゃあ最後に、これも僕の作った詩です。これはうちのかみさんのことではないから勘違いしないでください。冷蔵庫のせいにするすけ宣言して中から取り出す食料品あんた食ってけさい。雨だがどんだが試すのはいっつも和の役目。なの互い生命保険の陰でいるから気にしなくてもいい。切られても空気にならないオラの面で遠慮すねで溶ける加賀のにやっと笑う気では悪い。いやこれはだからうちのかみさんではないですよ。どこだかの神様だから。じゃあ昔の最後です。ヘタレ嫁さん。まあ最後へでまだへで臭い話でごめんなさい。昔あるところにめんめらしこやたたくのめらしこやヘタレだ。そのただの日にねんだ。とっちゃもかっちゃもはせらさしがみついたり薄さしがみついたりすねばとんでもね飛ばされるくれものすごい意義よいの垂れる日だ。これは嫁さいけねえな。とっちゃもかっちゃもは肩を落としてらっきゃ隣村その火垂れることすらない隣村からあんたこの娘さんばあんたこの目がすこば嫁さん欲しい。よかすよかすさんただその時とっちゃとかっちゃへいか火垂れるのだけは我慢しなさい。いか嫁さん行ったらあっちの上で火垂れるのだけ我慢しなさい。はいわかりました。さあ嫁さん行った。いずねずめ2日目3日目したきゃ相手の向こうのとっちゃとかっちゃこうやってしたきゃ嫁さんがどこが具合でもわずのか火垂れ火垂れるね。なんもいくつにで炊けたらいいがべ。そしたらお父様は土間の薄さしがみついてかか様は色でのどを端っこがじたっとでに出てくださんせ。おそうか分かった。では垂れさせてもらいやす。かっちゃ鉄骨離して天井まで飛ばされた。とっちゃ薄もずら出てきて薄もずらそう飛ばされたんだ。こったら嫁おろさおいてがりでさとさちゃったと返すべしゃ。そういうことになって婿様と2人でさとさ帰る道すがら
けどまたさで言ったらなしのきゃ食べの少年いや錦の反物を山ほど抱えた少年たちがそのナスを取る部屋として石投げだりコッパ投げだりしてあだ名長々ナスのみさあだねそれを見たその左がみそばむおらだはすぐ取れるともなおねよし本当にこのナスを取ってみたらこの田んぼの前なら全部蹴るでは垂れさせてもらいますケッツバナスの草もがってバーンいやナスの根がバタバタバタどんでんした3人のその少年たちはいやーびっくりしたどんでんしたさあ田んぼの全部はあんたさっきやるへのおかげでその嫁様田んぼの山ほどそれを見た婿様へたれるな問題だともいい嫁かもしれねえな佐渡さ返すのもったいなしねエサ釣りで戻ったんださあそれを聞いたとっちゃとかっちゃよし分かった今のためにへたれる専門のな空間ちゃんと丈夫な壁と丈夫な屋根作ってやる嫁様へたれたくなればいつもそこさえってバンところことなんて言うかわかるかそれからなんだへやはい昔話と少しは南部小話で喜んでいただけでしょうかこれから続いて南部昔子のほら比べと狐とかは僕は子供の役とカワウソの役やりますからお楽しみください。